なんだろう、蛇かな。あ、カエルだ。カエルか。あ、でっかい沼ガエルだ。先島沼ガエルだ。あ、食べちゃった。食べちゃった。あ、早いよ、食べるの。お、なんか警戒した。なんかまた見つけたの？かもな。結構大きかったけど、一瞬で満足できないんですね。すぐになんか見つけようとしたね。さすがだね。